はい、皆さんこんにちは、ケイチョルです。本日の動画はエンジンカーバーの塗装をやりたいと思います。で、エンジンカーバーの塗装はちょっと最初からエンジンカーバーの動画撮れなかったもんで、一応写真だけを見せたいと思います。買った時の状態と少しずつの加工も入れて塗装しました。はい。80ノアボクシースクワイアはちょっと加工しないとエアコンホースが当たっちゃうもんであまり良くないですね。ちょっと切って加工して塗装をやりました。で、この感じです。はい、初めてのラップ塗装です。シルバーのベースで黒をラップでこの感じにしました。真ん中だけはねラップにしました。はい、この感じですね。エンジンカーバー終わりました。はい。で、この感じです。はい。エンジンカーバーの塗装終わりました。はい、この感じです。キャンディレードの中をラップ塗装しました。文字はシルバーにしました。はい、この感じです。めちゃくちゃ綺麗ですよ。はい、ここもねちゃんと見えるかな。ここはい、ここを切って壁もちゃんと作ってあります。はい、この感じですね。はい、もうこれでもう全然振動あっても
当たらないから大丈夫です。はい。でここも若干カットしましたね。エアフィルターの部分もちょっと切りました。はい。ここは立てたもんで、ずーっと当たってると穴開いちゃうから切りました。はい、こんな感じです。ただ取り付ける時にちょっとトラブルがありました。はい。今は全然大丈夫ですね。見た目も何にもないですね。ただ取り付ける時にこれですね。見てください。割れました。一箇所のはめるところ、ちょっとなんかずっと放置してたもんでかわからないけど、なんか歪んでたから取り付ける時にちょっと引っ張った時に割れました。はい、こんな感じですね。今4箇所で本当は止まってるけど、今3箇所だけで止まってます。はい。全然問題ないですね。見た目も全然気づかないから大丈夫です。はい。で割れたところは今奥の方ですね。ここら辺で割れたから、振動も何もない。今エンジンかかってるから何もないもんで全然大丈夫です。はい。じゃあエンジンカーバーの塗装の動画はここで終わりにしたいと思います。でよかったらグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあまたね。